三角結び。どうも、三角結びです。今日はですね、10ワットパワーアンプの動画ではなくてですね、実は今回の動画、スポンサー様がいらっしゃるんです。スポンサー様、ズバリ、電子工作ステーション様になるんです。今回ですね、電子工作ステーション様から宣伝も兼ねて、動画を作ってほしいという依頼を受けましたんで、動画作ってみたいと思うんです。その内容ですね、音声でいただきましたので、ちょっとお気になっていただきたいと思うんです。ミッション、三角結び、夏といえばホタル、そこで君に電子ボタルを作ってほしい。その様子を動画にまとめて YouTube に投稿したまえ。もちろん、わし、電子工作ステーションの宣伝も忘れないように、成功を祈る。ということで今回、L 地下回路を発展させて、電子ボタル作ってみたいと思うんです。よろしくお願いします。それではですね、今回の動画では電子ボタルの回路を目指して工作していくわけですが、電子ボタル、いろんな L 地下回路からできていると思います。今回は3つの回路に分けて L 地下回路、電子ボタルに進化させていきたいと思います。まず1段目の回路ですね、視聴回路を用意いたしました。いろんな電子工作 YouTuber の方、視聴回路を作られていると思うんですが、インターネットにも視聴回路の方いろいろ掲載されていると思うんです。僕なりに書いてみました。パラメータ、そして回路、まちまちになるかと思いますが、これが僕の考えた回路です。PNP 型のトランジスタと NPN 型のトランジスタ、そして抵抗と電解コンデンサですね。LED は VF2V の LED、これで L 地下するという回路を用意したんです。その挙動ですね。ちょっと見ていただきたいと思うんです。まずは一つ目の回路ですね。視聴回路用意してみました。ここに 1.5V の乾電池2個ございますので 3V 供給するんですが、 PNP 型トランジスタと NPN 型トランジスタあるんです。では、電源をオンしてみましょう。どうでしょうか？視聴回路は点滅してるんです。続きまして2個目の L 地下回路ですね。見ていきますと、ここにシュミットトリガーインバータ IC というものがございます。シュミットトリガー、この IC が入力を受けた時にハイと判断する電圧、そこに識位置を設けてます。そしてローと判断する電圧の識位置ですね、それも用意されてるんです。そのような特性を、ヒステレスな特性を持つということになってますが、シュミットトリガーインバーターなんで、入力に入ってきたものを反転させて出力する、そのような IC になります。型番ですね、74HC14N という型番になります。74HC、このような型番の時は CMOS IC でしたね。中の構造を見ていきましょう。ここに VCC5V をかけます。そして、電気の流れるルート、グラウンドを用意しておきます。中にインバーターが6つ入ってるんです。今回は1番目のインバーターの入力と出力を使います。そしてこれは CMOS IC ですので、使ってない入力端子はグラウンドに配線して落とすようにしてください。そうしないと MOSFET のゲートがどこにもつながってませんと、入力電圧が不定状態になりますので、この IC が誤動作するということにもなります。 MOSFET のゲートですね、詳しく見ていきましょう。まずここに MOSFET ございますが、MOSFET のこの MOS ですね。M、メタル、金属ということになります。O、これは酸化絶縁膜、オキサイドの略です。そして S は、セミコンダクター、半導体になるんです。で、このユニポラトランジスタの構造ですね。まずゲートに金属と酸化絶縁膜がございますので、ゲートに配線がつながっても、配管に圧力がかかって布と一緒です。つまり電圧がかかってきます。でもこの構造、MOSFET の内部に電流は流れ込めないんです。すなわち、これはコンデンサーと同じ構造で、電圧を感知するということになります。そして、MOSFET の中にドレインとソースが出てますが、真ん中、こう反転層になってます。そして、青い部分が P 型ですね。で、この黄色くなっているところは、N 型反転層と言いまして、もともと P 型なんですが、配管つながって電圧かかってきますと、プラスが帯電します。中にマイナスが集まるようになるんですね。そうすると P 型だったものが反転して N 型になります。N 型が3つ連なりますので、ドレインからソースに
電流を流れるのを妨げるルートはなくなるんです。このような構造になってます。でユニポーラトランジスタの構成、ディスクリート部品扱う場合ですね、まずここにゲートコンデンサーの役目をするものがございます。入力端子ですね。そしてここに放電抵抗ございます。そしてゲートはコンデンサーの役目しますから電圧計になるわけですね。ゲート電圧を検知する電圧計、そして電流を流す電流源、これはゲート電圧によってコントロールされるということになります。元の図に戻りまして挙動を見ていきますと、ここに VCC、 この IC に対する電源がございます。もちろんスイッチオフしている状態から始まりますので、この IC は駆動しない、何も出力しませんから LED は消灯状態です。では 5V スイッチオンしてこの IC に電源供給するとどうなるでしょうか。入力端子に入ったものを判断して出力するわけですが、この回路には入力源がないんです。ここに抵抗と電解コンデンサーございます。電流制限抵抗を介して VF2V の LED を通ってグラウンドに落ちてるだけなんですね。入力源ありませんので 0V が圧力としてMOSFET のゲート入力に入っていきます。 0V を感知したこの IC はインバーターですから反転させて1を出力するんです。1ですから 5V ですね。電源電圧と同じものが出てきたといたしますと、電流制限抵抗を介して LED を点灯させることになります。ところがこれ 5V 分岐してますんで、こちらにも電圧 5V をかけるわけです。 100kΩ の抵抗を介して10マイクロファラットの電解コンデンサー充電させることになります。コンデンサー直流が通しませんので充放電を繰り返すことになります。充電してここでの電圧 5V まで上がります。するとここに配線つながってますんで、中の MOSFET のゲートは 5V を感知することになります。1と判断するわけですね。インバーターを介して0ということになりますから 0V が出力されます。今度は LED 消灯するんですね。そしてこちらにも分岐して 0V の圧力がかかります。ここでの電位も 0V になります。この MOSFET のゲートも 0V を感知するんですね。反転して1を出力、5V出すんです。また LED が点灯するんです。これによってですね、この入力源がないことによって0を入力させても電源電圧の 5V で1を出力しますので、この入力源がない回路は LED を点灯消灯させるんだという回路になります。そして LED を点灯消灯させるタイミングですね、どのようにしてるんでしょうか。それはこの抵抗値と電解コンデンサー容量値かけた時定数になります。 100kΩ かける10マイクロファラットなんで時定数は1秒になります。すなわち LED を1秒ごとに点灯消灯を繰り返させるという回路になります。2つ目の L 地下回路ですね、シミットトリガーインバーター IC を使った L 地下回路です。電源 5V を投入してみます。するとどうでしょう。 LED は点滅してるんです。1秒期ですね。そしてこれがシミットトリガーインバータ IC だったんです。そして3つ目の L 地下回路ですね、このような回路を用意いたしました。これが最終目的の電子ボタルになるわけなんですが、上から NE555 という IC を使ってます。タイマー IC555 になります。端子は8つございますが、1番目からグランド、トリガー、アウト、リセット、CV、スレッショルト、ディスチャージ、電源電圧 VCC となってます。このタイマー IC555 のデータシートを見ますと、中に透過内部回路の図が書いてあるんです。先ほどと一緒ですね。電源電圧とグラウンドの端子ございまして、スレッショルト、トリガー、リセット、アウト、ディスチャージ。ここが多分 CV になるかと思うんですが、このような回路説明も載ってたんです。そして以前ですね、僕のチャンネルの動画で自作タイマー IC のシリーズがあるんです。その図も載せておきましたんで、よかったらご覧になってみてください。この動画の資料ですね、概要欄からダウンロードできるようにしておきますので、ぜひご覧になってみてください。図に戻りますと、このタイマー IC、電源からグラウンドのラインに 8.3kΩ と 68kΩ、10マイクロファラットの電解コンデンサー、用意した回路につながってます。10マイクロファラットと 68kΩ の間にはトリガーとスレッショルトの配線がつながってます。 68kΩ と 8.3kΩ の間にはディスチャージの配線がつながることになります。でこれ何を出力する回路かと言いますと、方形波を出力します。このパラメーターで出力させますと、アウトから
1Hz の方形波出力することになるんです。そして2番目の回路ですね、200kΩ の抵抗と10マイクロファラットの電解コンデンサーで積分回路を作ってます。で3番目ですね、 LED がある回路です。これはトランジスタを使ってますんで電流増幅回路ということになります。タイマー IC555 から出力させたこの 1Hz の方形波はこの積分回路がないといたしますとトランジスタのベースに直接入力することになります。入力したものはすべてエミッターを通ってグラウンドに落ちるんでしたよね。そして電源電圧で増幅した電流を作ることになります。すると方形波 1Hz 出力しますんでこの VF2V の LED はやはり1秒おきに点灯消灯を繰り返す LED 化するという回路になります。ではこの積分回路を入れるとどうなるんでしょう。 200kΩ の抵抗と10マイクロファラットの電解コンデンサーなんでこれはノコギリ波を作っていくことになります。方形波からノコギリ波を作りましてベースに入力させるわけですね。すると入力したものはエミッターを通ってグラウンドに落ちてしまいますがその入力信号を読み込んで電源電圧から LED を蛍点滅させるんだという回路に変わります。でこれを電子回路シミュレーター LT スパイスで見てみましょう。このように図を書いてみました。ランしてシミュレーションしてみます。まず出力した方形波 1Hz ですね、見てみます。どうでしょうか。 0V から 5V まで立ち上がってます。そしてまた 0V、 そして 5V 上がって下がってます。で見たいのはベースに入力する前はどうなってるんでしょうか。積分回路を通ったところですね。電圧見てみます。見えるでしょうか。これノコギリ波のようになってますよね。ちょっと見にくいですがここで方形波が 5V まで立ち上がりますので積分回路の出力は充電されることになりますね。 5V から 0V に落ちますと今度は放電されることになるんです。そして充電して放電、これを繰り返すことになります。これによって LED はホタルのように点滅することになるんです。その回路を組んでみましたんでご覧になっていただきたいと思うんです。最後の L 地下回路ですね、ここにタイマー IC555 があるんです。ここから 1Hz の方形波を出力します。そしてこの 200kΩ と 10 マイクロファラットの電解コンデンサ積分回路が待ち受けているんです。ここからノコギリ波を出力しましてこちらにございます NPN 型のトランジスタを中心とした電流増幅回路ございます。これでこの LED は蛍点滅することになるんです。では電源を投入してみましょう。 5V です。どうでしょうか。電子ボタルになってはいませんか。うまく LED はホタル点滅してるんです。いかがだったでしょうか。これが L 地下回路の代表的な3つの回路だったんです。そして電子ボタルの回路ですね、たくさん作ってみましたのでこの動画の最後で電子ボタルが輝いている様子をご覧になっていただきたいと思うんです。それで動画のおまけなんですがスポンサー様の電子工作ステーション様ご紹介してなかったですね。見ていただきたいんですがツイッターの方ですね、電子工作ステーションさんあるんです。電子工作物販サイトを運営しておりますと書いております。出品してほしい部品ご要望がございましたらお気軽に DM くださいと書いてます。気さくな方のようですね。でホームページなんですが電子工作ステーション様のホームページあるんです。ツイッターの方で仲良くしていただいているんですが実はですねツイッターの方で前々から噂がございましてどうもこの電子工作ステーションさんこちらの通販サイトよりお安いそうなんですよね。ですから皆様にご紹介したかったんです。見ていただきますとここにカーボン抵抗4分の1ワット0オームから 2.2 メガオーム3円って書いてます。実はですね電子工作ステーション様は抵抗もバラ売りしてるんですよね。他の通販サイト様ですと100本で100円とかあるかと思うんですがバラ売りも OK と、そして送料が200円でいいと、さらに500円以上購入で
その200円の送料無料になるんですよね。で最後なんですが、クーポンコードを発行してくださるそうです。で概要欄の方にクーポンコード書いてますんで、で1200円以上購入していただきますと200円割引すると、8月31日までということになってますんで、皆さんお早めに電子工作ステーションさんご利用なさってみてください。以上、動画のおまけです。